おはようございます。いかがお過ごしですか。2月27日の誕生花は雪柳。雪柳は日本、中国原産のバラ科下野属の落葉低木です。葉の形は柳に似ていて、花は小枝に雪が積もるように白くこんもりと咲くことからこの名前が付けられました。白い花を米粒に見立てて小米花と呼ばれることもあります。冬の花と思われがちですが、チューリップや桜とともに春の訪れを教えてくれる花の一つです。とても育てやすいので庭木としても人気があり、その美しさから切り花としても昔から愛されてきました。花言葉は静かな思い。枝を埋め尽くすほどたくさんの花を咲かせるにもかかわらず、なぜかとてもしとやかな印象を与えることにちなみます。今日お誕生日のあなた、おめでとうございます。今日も素敵な一日でありますように。津田翔子でした。